なかったっけね。船もめっちゃ変わってるし。そう、船も変わったし。みんなバイダーだね。もうバイダー率がね、半端ないよね。みんな個人営業ね。ね、どうなんだろう。うまくいってたのに。もったいない。もう一本こぎてね。